ボール大好きこの無限ループ。早くそのボール投げて。1、2、3。もうちょっとフェイントはずるいよ。早く投げて。早く。うわー。いいね。もう一回。よいしょ。ナイスボール。次は僕の番だからね。急げ急げ。ほら、まだ遊ぶよ。オーライオーライ。早く。まず僕は満足してないからね。今の投げ方最高じゃん。うまくつかめないんだからこのボールもちょっと。よいしょ。もうちょく。ぶっとくけどまだまだ遊ぶからね。ボール遊びはこの後も永遠と続くのであった。